12時過ぎから始めてきましたこの、富士山フォルクロール音楽祭、いよいよ最後のグループになりましたケイナハンさんです。ブレアンデスといくつもの名前をお持ちですが、いずれも西日本を中心とした活動をされており、大人気のグループさんです。今回は京都、奈良、大阪からのお三方がケイナハンとして演奏してくださいます。それではよろしくお願いします。早くですね、打ち上げをしたいなという思いで、曲名は午後6時、ちょうど乾杯の時間ですね、今日午後6時、センサーライブ、ちょっと先ほどね、グループ重なってますけど、関西風センサーライブをしてください。はい、演歌です。はい。約400人の拍手ありがとうございます。ですね、改めてグループを紹介したいと思います。ミルカ関西支店補欠。よろしくお願いします。補欠でちょっと頑張りたい。で、ラストにグループがちょっと関西人にですね、ちょっとなんか関西の人うるさいでしょ。ざわざわしてますよね。全部早いですね。4日前に実は30年ぶりぐらいで、ナンバーグランド花月行ってきたんですけど、改めて自分が関西人やと思いましたね。はい。メンバー紹介したいと思います。言いたいこと言ってね。はい、左手清水です。はい、右手
畑子さんです。喋ろよ。喋って、ちょっと喋って。今日は朝7時半の新幹線で新大阪から来ました。富士山が見えなくて残念です。また来たいと思います。今朝は6時54分京都発の新幹線で来ました。そうですね、あいにくの雨でしたけども、1年ぶりにここに来れて本当に嬉しく思います。ありがとうございます。なんでKなんていうか、ね、言うのなんでというか。はい、京都出身、K です。K のKです。奈良出身です。で、大阪出身の佐賀です。はい。1曲目の「セイスタータウト」の時に、畑子さんがですね、K なーっていうの聞こえました。おお。よかったね。はい。では、豊さんがいる前で無謀にも髪のレハンみたいな。プロメーテルワーのとこは豊さんの歌ってるのを、500万回ぐらい聞いて覚えましたのであんまり歌は上手じゃないですけど、まあ、気楽に聞いてください。遠い道のりです。
はい、ではですね、サクサクっていきたいと思います。次は、なんだっけ、教習っていうことですね。よいしょ。はい、ボリビアのフェイクですので、手拍子できる方はお願いします。はい、どうも。このユニットですね、今年作ったことなんですね。で、3人がいいぞと思ってね、東野ソニアさんとね、西野トリコさんとかね、3人なんですね。おこがましい。おこがましい。ソニアさんに失礼ですよ。いや、あやかってやる、あやかって。と、後で惚れます。はい、それは冗談なんですけれども、ちょっとね、少人数やるのも面白いかなということで、やりました。では、私のケーナを始めたきっかけの方の曲です。忘却の寿司宮野の曲をお聴きください。
ではここでですね、私たち急遽ですね、スペシャルゲストを迎えてですね、2曲歌いたいと思います。小林君。来てるのにね、なんか打ち上げに電熱に帰るっていうから、それだけが楽しみきなんじゃないのかね。はい、小林はですね、私が長くやってるビブリータスというグループのメンバーでもありまして、実はね、7人フルメンバーなんですよ。今日4人がいるんですよ、この会場に。青い服着た松本と、それから清水と私と小林がいる。あと3人が橋本仁と青木と真鍋美香ですね。ほとんどぶつけなのでどうなるか分かりませんが内緒の話しますね。小林って練習したことないですか。はい、では、こう来たわけですね。レイノベルですごい反応がいい。僕くらいあまりこういうことない方はね、レイノベルトって言ったって何なのって感じなんですけどね。おおって言ったらね、思います。はい、どうぞ。本日の結びの曲ですが、最後はね、皆さんでパーッと盛り上げたいなと思ってこの曲をやるんですが、一緒に演奏してくれそうな人いないんです。寂しいですね。何の曲か言ってないです。言ってるね。3年ぐらい陽気な柳をやりたいと思います。踊れる人踊ってね。はいよ。
はい、コードは E マイナーです。はい、では、そうですね、今回、この富士山フォルクローレ、本当に第3回なんですね。0回が1回目だったんでね。で、お呼びいただきまして、本当にありがとうございました。もう敬意を表します、ビルカリカさんに。すごくもうきちっとされておられて、細かいところまでね、すごい気遣いが、行き届いておられて、本当に今回は演奏前からですね、そういったところについても非常に嬉しいなと思って、喜び勇んできました。ちょっとこの演奏の直前までですね、富士山見えないかなってすごく覗いたんですけどね、なんか富士山が恥ずかしそうにしてましてね、出てくれないんですけれども、そうそう、それからね、これ私事ですけれども、今日なんと40年ぶりに会った方が今日来ていらっしゃいます。はい。見たら本当に40年ぶりぐらいなんですね。非常に懐かしい思いをさせていただいております。はい。では最後この会場我々ばかりの手拍子で、やりたいと思います。サウスアイレグレを本日の娘にしたいと思います。本日どうもありがとうございました。皮破ればかりの僕やったらダメですよ。いや、行くでそれ花祭りでしょ。私からはケイナ。そうそう、この4名のグループ考えたんです、さっき。東ケイナケイナ半島。ケイナ半島。入ってきます。はい。はい、今の最後の曲でした。もう一回、ケイナハン